やばい。おー、でかっ。すごい。恥ずかしいからね。お、おった。お、ああ、もういい本命や。来たか。お、来た来た。おお、来ちゃった。おおおお、大丈夫大丈夫。白いぞ。白いぞ。お、ダブル。あかんやつらばっかりや。お、お、ダブルや。おお、危なかった。なんか激しいな。ガシラ。そう、なんか動画撮れると絶対バレる。でかっ。でかいわ。グータげて、グータげて、グータげて。イエーイ。イエーイ。さすが俺。60ぐらいですから。60ない。レイ。イエーイ。あたー。はい、おめでとう。着きました。はい。なんか釣れたで。これ、なんかすごいなんかやらせっぽい。結構引いてますやん。出た。出ました。終了出ました。イエーイ。
タイやと思うで。はい下引かへんタイやで。天秤やろ。違うやんおお、でかっ。でっけえ頭。白がおお。はいはい。でかっでかっ。でっけえ。30はボケできたの。まごち。これは渋谷さんでやな。家さんはあれででかいな。色の違う。持ってきたんやけど。千葉県の小笠原です。2年前から東洋関東線さんの方でお世話になって尾鷲会場だったんですけど次回残ることができましたので、また東洋関東線さんの方で釣り楽しみたいと思います。天さんありがとうございました。全国頑張ってきます。はい。